カリドリスカヌートゥーズ香バシぎは、ドリメシギカに分類される鳥類の一種である。シベリア北部、北アメリカ北部、グリーンランド北部で繁殖し、冬季は、西ヨーロッパ、アフリカ、中南米、インドネシア、オーストラリア、ニュージーランドなどへの渡りを行い越冬する。形態が似ているオバシギと比べると分布は広いが、局地的である。日本では、旅鳥として、 春と秋の渡りの時に全国各地に渡来するが数は少ない。オバシギの群れに混じっていることが多い。秋に渡来するのは幼鳥が多い。体長約24センチメートル。オバシギより一回り小さい。夏は頭部から腹までが赤褐色で、背は濃い茶褐色。下腹部と下おずつは白色である。腰は白地に褐色の縁があるため、 灰色に見える。くちばしは黒で、やや短めである。冬輪は,は、体の上面が、肺褐色になる。死有動色である。非繁殖期は、日潟、水田、川口、海岸等に生息し、小規模の群れを形成する。繁殖期は、ツンドラ地帯に生息する。サデイチで、甲殻類、五海、昆虫類などを捕食する。植物の種子を食べることもある。 繁殖時期は6から7月で地上に映像し、普通4、卵を産む。メスは産卵後しばらくすると巣から離れ、それ以降はオスが放卵、育成をする。鳴き声は、の、ポッポ、ありがとうございます。